芦屋川、芦屋川です。出口は左側です。急ブレーキがかかりましたことをお詫びいたします。次は宿川、宿川です。工場園方面はお乗り換えません。重曹大阪梅田周辺は次の特急は先に到着します。宿川、宿川です。工場園方面はお乗り換えください。重曹大阪梅田周辺には次の特急が先に到着します。出口は左側です。次は西宮北口阪急西宮前です。宝塚山手方面がお乗り換えください。重曹大阪梅田周辺には特急が先に到着します。
北口阪急西宮ガーデンズ前です。宝塚方面は6号線、7号線、芝生方面は5号線へお越しください。重曹大阪梅田終点には特急が先に到着します。特急を利用のお客様は右側3号線のホームでお待ちください。左右両側の扉が開きます。車内の忘れ物のな